こんにちは、関の工場参観日レポーターの杉田恵理子です。今日は、株式会社リンクスさんにやってきました。それでは早速行ってみたいと思います。はい、それでは、本日代表の吉田さんに会社をご案内いただきたいと思います。よろしくお願いします。早速なんですけれども、リンクスさん、いつからある会社なんですかね。当社はですね、はい、1950年に創業しまして、今年で70周年を迎える会社です。はい、もうすごい新しそうに見えるけど、もう70年も歴史があるんですね。そうですね、私で4代目に4代目、なります。はい、ここは岐阜が本社になりまして、はいはい、その他に今東京と大阪に営業拠点があります。なので今3拠点で展開してまして、はいはい、どれぐらいの人数の人が、人数ですと、はい、約ですね100人の従業員がいらっしゃるんですね。はい、これにたくさん商品あるんですけど、どんなものを作ってるか少し具体的に教えていただけますか。はい、わかりました。もともとはですね、関市の、地場産業である刃物の、はい、商品パッケージを作っている、刃物のパッケージだったんですね。そうですね、作っている会社だったんですが、まあ、その紙の加工技術を生かしまして、まあ、こちらにあるようなですね、店頭の販売促進のためのまあ重機っていうんですかね、はい、販売台を、企画から、生産まで、しています。ありがとうございます。今日はこういったものがどういうふうにできていくのか、実際にこの後スタッフさんに案内いただいて見ていきたいと思いますので、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、それではここからは実際に工場の中を見せていただきたいと思います。本日案内していただく田口さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。それでは早速企画開発の部屋をご案内いたします。はい、どうぞ。お願いします。失礼します。こちらが企画開発の部屋になっております。はい、こちらでは平面や立体をはじめ、さまざまなツールのデザイン、それから設計をしております。デザイン設計から社内でやられてるんですね。はい、そうです。はい、何分今開発中のものがございますので、はいはい、ちょっと部屋の中をご案内いただく、ご案内させていただくのはちょっとご遠慮させていただいております。覗くだけで、そうですね、申し訳ございませんが、はい、窓から覗くだけということでよろしくお願いいたします。はい、この後印刷や打ち抜き、組み立て、それらの工程の中でどうやったら生産効率がいいのか、はい、より高品質なものができるのかということも考慮しながら、試作を作ったりしております。試作を作るのが、はい、こちらのカットマシンの、ここでデザインしてすぐ試作が作れる環境、はい、すごいですね。はい、白い紙をですね、実際に切ってものを作ってみる。なるほど。はい、これは商品ではなくて、まだ試作品ですね。試作品、はい、から何もまだ印刷されてないんですね。はい、ここで実際に白いダミー、我々白ダミーと呼んでるんですが、はいはい、その白ダミーを作って実際に商品を乗せてみて、耐久性があるかどうか、はい、そういったようなテストの方もこちらの方で行っております。はい、乗せられる商品の2倍の荷重、はい、それで72時間の耐久テストを行って、はいはい、そのテストに合格したものでないと、はい、お客様にこう確認いただく前にですね、はい、ですので、そういった社内基準の耐久テストを経てお客様で、ご確認をいただいておりまして、はい、そのあたりの耐久性、正確な商品ということで、はい、そういったテストを行っています。なるほどなるほど。はい、じゃあもしこの3日間の間に潰れてしまったりしたら、また、はい、開発室に戻って、もちろん戻って設計をし直して、はい、材料を選び直して、はい、またとか材料といったようなトライアンドエラーを繰り返しながら、一つのものっていうのは作られていきます。続いてプリプレスという工程のお部屋にやってきましたが、プリプレスというのは どんな工程なんですか。はい、これはプレス、印刷の前工程でございまして、はい、実際に印刷されるもの、はい、絵柄をはめ込んで、なるほど、版を、印刷用の版を出すという、そういう工程でございます。本物の版を作るための工程ってことですね。はい、そういうことです。はい、どんな感じでやっ
ていられる。実際にはですね、はい、あちらの方で、はい、その設計から送られてきました、はい、型のデータにデザインのデータをはめ込んで、はい、この、はい、こちらの機械ですね、こちらの機械にこれが、はい、流して、はい、この機械を通って、はい、印刷用の版が出てくると、なるほど、そういう流れになっております。これはここからあっちまで全部一つの印刷機ってことですか？そうですね、印刷といいますか、版を出す機械。版を出す機械、はい、そうなんです。めちゃくちゃ大きいですね、はい。実はですね、はい、私どもの特徴としましては、はい、これが実際定番という、はい、大きさの大きさなんですけども、はいはい、私どもはこれの倍の大きさといいますか、 A 倍と呼んでおりますが、 A 倍サイズ 950×1250 のサイズの印刷や加工が全ての工程でできるようになっておりまして、一般的にはこっちのサイズまでが限界ってこと？そうですね、こちらの方が多いですね。そういうことで、はい、大きなものを作るときに、うんうんうん、つなぎ合わせる必要がなかったりとか、そういうことで、早く、うんうんうん、安く、うんうん、つなぎ合わせるとどうしてもズレとかが出てきますので、正しい正確なものが出来上がると、はい、そういうようなことで私どもでは大きなものを、はい、加工ができるような機械を揃えております。はいはい、先ほど送られたデータが、はいはい、こちらの出力機を通って版になって出てきます。はい、こちら PS 版って呼んでおりまして、アルミに、はい、緩光材といいますか、青いところが緩光材になって、はい、なっておりまして、はい、この現像液を通ってくると青いところの余分な部分が現像されて白くなって出てくると、そういうようなことになってます。すごい。でこれが、CMYK の4色分出てきます。データは1つで、はい、こちらの機械で4つの版が出てくると、はい、そういうようなことになっています。すごい出てきた。これってサイズの小さいものでも、はい、全部これでやるんですか？そうですね、はい、小さく印刷するときも基本版はこの大きさです。なるほど、はい、そうなんだ。あ、そっか、1つの版にたくさん小さいものが並ぶっていうことですか？すごい、ありがとうございます、はい。こちらはどんな工程の場所になりますか？はい、こちらは、はい、印刷し終わったものを打ち抜くための、はい、打ち抜く工程で使うための木型を作る工程です。木型なんですね。はい、よく金型とかっていう言葉をお聞きすると思うんですけども、はいはい、我々印刷漆器業界では木型というふうに呼んでおります。はい、木型といいますのは、こういった木に、ここにこういう溝が切られてるんですけど、はい、こちらのこの溝にちょうどあそこで今刃を詰めてるんですけど、はいはい、ああいうような刃を詰めて型を作ってまいります。はい、こういうガシャンガシャンって型を作るんですね。お料理の時の人参とかよくクッキーとか抜き型を使うと思うんですけど、ああいうようなイメージですよね。はい、設計で OK になった型データ、はい、そのデータでこちらのレーザーでこのベニヤに溝を切っていく。なるほど、なんか結構あれですね、焦げてる匂いというか。そうですね、熱の匂いがします。はい、この木を実際にレーザーで焼き切ってくる。焼いて切ってるんですね。はい、昔はですね、はい、それこそ職人さんがノコギリで、はい、一つ一つ手作業で切っていたんですけども、今はデジタル化といいますか、設計したデータがそのまま、ね、はい、うん、早いし、はい、正確なデータになるんですね。です、はい、でここで、木がこういうふうに溝が抜かれて、はい、 そうですね、それから刃を作る工程なんですが、はい、それがこちらでございまして、はい、刃も自社で作れるんですか？そうなんですよ、実際にこちらの方の刃の元がですね、すこの機械を通ってまいりまして、それこそこれも同じく設計で作ったデータ、はい、あーすごい、そのデータの状態にちょうどこんな感じにですね、ある程度の形まで
自動的に曲げて出てきます。あ、切断もしてくれるんですね、これ。はい。一個のものを作るけど、ああやって同じものが面付けされてる場合は、たくさん同じ刃が必要ですね。そうですね。ですので、全く同じ状態の刃が何個か出てくると、そういうようなことになってます。すごい。これってもうこの状態でこう切れる刃が。そうですね。これがちょうど、あんまり手で触るとやっぱり油とかがついちゃうのでいけないんですけど、これ今ちょうど切れる刃が。とあれを合体させる。そうです。それを組み合わせながら、はい、今ちょうどあちらでその焼き切った板に、急に職人さんっぽいスペースになりましたね。はい、刃をはめ込んでいる工程です。ちょっと実際に作業されてる方お話聞いても大丈夫ですかね。はい、今これは、どういう作業をしているんですか？一応あのベニヤにあの、はい、穴を入れたのと、はいはいはい、あとあちらの機械で刃を出したので、はい、今その穴に刃をぴったり、うん、同じサイズになっているので、うん、それをはめていくという作業をしています。こんなにアナログなんですね、ここだけは。そうですね、手作業でいっぱい一個一個ですね、はいはい、この作業を始められてから何年ぐらいになるんですか？5年経つか経たないかぐらいになりますよね。気をつけていることというか難しそうだなと思うんですけど。そうですね、こうやっぱあの完成品は一つながりなんですけど、はい、まあ、刃は分割して出していますので。なるほど。これ丸い輪っかが出てくるわけじゃなくて。そうですね、まあ、いくつかこういうパーツに分けて出しているので、はいはい、あのつなぎ目が、ね、やっぱないように、はい、実際にはバラバラなんですけど、ないようにしないといけなくて、そのためにはまあ、まっすぐ平行に入れないといけないんですけど、はい、形によってあの叩いた時の入りの、あの強さが変わってきますので、その叩いた時の、まあ、感触を頼りに、まあ、全体が平行になるように、位置がずれないようにっていうのを意識して。これってこう横から見た時にこう段差とかになってると、あ、それは全然ダメです、ね、まずいんですよね。あの切れるとこと切れないとこが出てしまうので、それはもう最低限というか、なるほど、なるほど、均一に入れないとは。それはもう感覚ですか？別に印があるとかではなくて。奥行きは一番奥まで入れてしまえば一応基本的には合うんですけど、はい、あの意外とまっすぐ入れてるようでずっとずれちゃうんですよ、斜めに入ってて。そうすると、まあ、こういうところは隙間が開いちゃったり、本来当たるべきじゃない形も全然違う形になってしまうので、そこはもうそうですね、あのちょっと感覚にはなりますね、はい、ありがとうございます。ここからようやく印刷の工程ですね、はいはい、こちらが印刷機でございまして、はい、先ほど出してきた大きな版をですね、あちらの印刷機の、はい、あちらの印刷機にセットをして、はい、向こうから1個、2個、3個、4個、5つ銅があるんですけども、はい、4色プラス、はい、例えば紙面加工のニスとか、はい、いった具合で印刷をする機械です。なるほど。はい、ちょうど今印刷が始まるところかなっていうふうに思います。あ、これから始まるんですね。そうですね、これから試し塗りを始めながら、はい、色をある程度安定した形、はい、色だけだけに合わせていきながら、本番で本番にかかっていくと。始まりました。はい、ちょうどこの早っ今印刷してる。これ印刷してて、はい、こういうふうにつまみ取ってるっていうこと。はい、そうですね、ある程度こう流してですね、はいはい、100枚に1枚ぐらいの割合ですかね、ちょうど抜き取って、はい、色が安定するかどうか、あそこで確認をしながら、はい、印刷をしています。こうたくさん印刷していると、こう人の目でこう確認していかないと、こうぶれてしまうということ。そうですね、色味に関してはどうしてもですね、はい、ある程度の色は合わせられるんですけども、はい、少しずつ少しずつ吸ってる間に色が微妙に変化していってしまうということもあります。あそこであのように抜き取りをしながら、はい、色の調整をしています。インクの色を調整しているわけですね。はい、
次は何の工程になりますか？こちらが内抜きの工程になります。はい、印刷が上がったものがこちらになるんですが、はい、このように機械にセットされて、ここからスタートですね。はい、入っていくんですけど、はい、実はですね、ここに、あの、ひし形、内抜きの抜き型、さっき作ってたやつ、そうです、そうです。それが、ここに、中にセットされておりまして、ちょうどこのように、機械の中に入っていきながら、はい、こちらで、内抜きをしていると。見えないけど、中にあるんですね。そうなんですよ。あの、ちょうど見えないところに、はい、先ほどの木型がセットされてまして、抜き上がって出てくるというようなことでございます。抜かれているのがよくわかります、はい。ちょうど何かこう余分なパーツというか部材なんかは自動にこうパスを取りながら、ここに抜き上がったものが積まれて出てくると。はい、じゃあいよいよこれで、商品になっていくっていう感じ、ね。そうですね。これでちょうど出来上がりの商品に本当に近いような状態になってますね、はい、先ほどの打ち抜き機で打ち抜いたものっていうのは、はいはい、実は完全に綺麗な状態に出来上がってるわけではなくって、繋がってるんですね。ちょうどそうなんですよ、繋げてないと機械の中でぐちゃぐちゃっとこう機械の中に絡まってしまうのが、はい、ですのでこちらの余分な部分を今取り外すような作業をこちらでは、こちらも手作業です。手作業なんですね。はい、一部機械化もできてるんですが、はい、細かい部分に関してはどうしてもやっぱり手で外していくといったような作業が。残しとかがあるとそうですよね、はい。ありがとうございます。はい、いよいよ最後の方の工程に近づいてきましたね。ね、はい、あのこちらが組み立て工程になります。はい、あの抜き上がったものをですね、いろんなパーツがあるんですけど、はい、それらを組み合わせて、はい、ある程度の形にして出荷をする、はい、アセンブリというような、工程がこちらになります。出荷の時はあの、はい、平たい状態じゃなくて、はい、途中まで組み立ててあげるんですね。そうですね、 ある程度の形まで組み立てて、はいはい、お客様の方ではそれを取り出して簡単に組み立てられるような、はい、そういうような形まで、はい、半完成品っていうんですかね。そうですね、まあ、それが完成品なんですけども、取り出してすぐ組み立てられる状態までに組み立てる工程になります。ここまでやられている会社っていうのはなかなか。あ、そうですね、私どもの印刷から打ち抜き、はいはい、こういった組み立てまで、はい、一連の作業を一貫して生産している会社っていうのはそんなに多くはないのかなというふうに思ってます。強みのところですね、はい、そうですね、はい、そこがまさにうちの強みの部分です。はい、これはですね、ちょうど梱包したものが数が余分に入ったり逆に足りなかったりするのかっていうことを確認するために重さを測ってですね、ピーピーピーって言ってるのは OK ですよっていうことなんですね。そうですね、それで次の両面テープを、両面テープじゃないです、ごめんなさい、パールテープを貼り付けて、いよいよ梱包されて出荷するというようなことでございます。品質管理っていうところもこう徹底されてやられているっていう。そうですね、こういった重量を測ることによって、はいはい、そういった品質管理、うんうんうん、異物混入等々に関しても検査をしながら、はい、出荷をしています。なるほど、はいはい、ここまでオフセットという印刷の方法の工程を見てきたんですけれども、はい、これとはまた別にちょっと力を入れている印刷の方法があるってお聞きしたんですけど、はい、実はですね、はい、先ほどご紹介しましたように、はい、オフセット印刷で型を作って、はい、生産をしていくとですね、はい、どうしても版が必要であったり、はい、抜き型が必要であったりということで、はい、うんうんうん、どうしてもコストが高くなってくると言いますか、そうですね、印刷までの間にたくさんやることがありましたもんね。そうなんですよ、昨今、はい、そんなに大きなロットではなくって、うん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 、少ないロットでご注文いただくケースっていうのが増えてまいりまして、極端なお話、はい、1個2個だけ作りたいといったようなご要望もお客様からいただいてまして、はい、そんな時に、はい、こちらのオンデマンド
オンデマンド、はいはい、部署で必要な時に必要なだけ、はい、生産をすると1個からでも OK。 そうですね、そういうような生産方式で、はい、こちらでは生産をしています、はい、なるほど。インクジェットで出力をして、はい、カッティングマシンでカットするということで、はいはい、版と型が必要ないということで、はい、もうデータからそのまま印刷機に行けるっていうことですか。はい、まさにその通りでして、はい、データから即印刷、カットまでやっている部署です。実際にちょっと見ていいですか。そうですね、ちょうどですね、私どものフェイスシールドをハモミンのデザインでこれから制作をするようなところですので、はい、ちょっとご案内させていただきます。あ、席のあのキャラクターですね。そうですねちょうどあの向こう側のモニターに映っているのがデザインですね、はい、あのようなデザインで、はい、ちょうどこのように紙のこの位置に印刷をしていくというようなことで、はい、ちょうど今もう終わったところですか。あ、もう指示を出して印刷が、はい、フラットベッド式の印刷方式でございまして、はい、白い紙をこのベッド、はい、台の上に乗っけて印刷をしていくと、ちょうどこの大きなものがインクジェットのヘッドになってまして、はい、ちょうど今、一番端の方から順番に緑色、はい、だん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 文字機全体像が見えてくると思うんですけども、はい、印刷がされてくる。これはあの家庭用のプリンターとかと原理は一緒なんですかね。インクジェットっていう方式は一緒です、はいはい、一緒ですが、一応インクジェットの、はい、インキはですね、UV 硬化型といいまして、紫外線で乾燥させてすぐ乾くと。ちょうど今機械の紫色の光がちょろっと見えてるかなとは思うんですけど、 あ、はいはい、あれが紫外線になってまして、乾かしてるってことですか。そういうことです。あ、出てきたすごい、こう印刷してるときはこう筋というかね、はい、この印刷の筋が見えてるけど、そうですね、全くムラなく印刷できるんです、ね、はい、結構家のとかだと吸った後にこう線が残ったままとかいうのもあるけど、はいはい、そのあたりのクオリティは本当に全然変わらないですね。変わらないです。インクジェットなのか印刷なのか、はい、っていうのは、本当に近くからこう比べてみないとわからないぐらい高性能に印字ができます。かわいい。それで印刷が終わったところですね。そうですね、はい。こちらは何の機械になるんですか。こちらはカットマシンになります。ああ、なるほど。これをこれから印刷しやがったものを形に、ここから向こうで言うと抜き型のところってことですね。はい、うん、あ、もうこれで、はい、型のデータが送られていて、型のデータで、はい、ここに本号があるんですけど、はい、本号を読み込んで、押し入れと、あ、すごい、カットだけじゃなくて、あの折りも入るんですね。これちょっとまた時間がかかりそうなので、これが今ちょっと完成したものをご用意いただいてるんですね。こちらがこれを抜き上がったもの。ああ、本当だ、綺麗に抜けていますね。この設計もこう、はい、オリジナルで作ったものなんですか。印刷と合わせて、はい、データとの紙合うような設計を、はい、さっき作っていただいたフェイスシールドが完成して、はい、早速私つけさせてもらいました、はいはい、私どもではこういう小さいサイズのものから、はい、うんうんうん、ちょうど後ろにありますあの反則ツールのような大きなサイズのものまで、はい、実際に個人ユーザー様がお使いいただくものから、うんうんうん、はい、
店頭販促、うんうんうん、お客様が、企業様がお客様っていうものまで、うんうんうん、全て一貫生産で生産を企画開発から印刷、制作、はい、アセンブリまで行っております、うんうんうん、すごくよく分かりました、はいはい、あの実はこのフェイスシールドなんですけど あの飲食がしやすいようにちょっとここの間が隙間が取ってございまして、なるほど、あのこのままあのお茶なんかもそのまま飲食できる状態になってます。本当ですね、はい、うん、全然当たらず飲みやすいです。外さなくていいのは、はい、これ飲食店とかでも使うことができる。そうですね、あの飲食店さんでもご採用いただいてたりしてますね、なるほどなるほど、はい、これってこう 手に入ったりはするんですか。これ自体は特別仕様ですので、ちょっとあれなんですけど、今日のためのハモミンなんですね、はい、ちょうどあの私が被っておりますもの、はい、これは既製品で、はい、私どもの通販サイト、うんうん、リンクするっていう通販サイトで、あの既製品として販売を、そして販売もされてるんですね、はい、販売をしておりますので、検索してぜひよろしければありがとうございます、はい、ありがとうございます、はいはい、たくさん工場の中見せていただいたんですけれども、リンクスさんであの会社として一番こう大切にされているところというのはどんなところになるんですかね。はい、そうですね、会社のビジョンがですね、安静総楽を提供するソリューション企業を目指すということになっております。ソリューション企業っていうのは具体的には どんなことになるんですか。そうですね、はい、今我々は店頭販促ツールを制作しているんですけど、うんうんうん、はい、店頭には、はい、様々な問題がございまして、その一つが、はい、物流コストですね、はい、全国、はい、まあ、スーパーとかドラッグストアたくさんあるんですけど、はい、そこに1店舗1店舗にですね、うんうんうん、この販売台を届けると、はい、いうことで莫大なコストがかかっています。これだけ大きいものを届けるっていうのは、はい、送料が、物流コストがすごいかかるので、はい、それをですね、できるだけコンパクトに包装、うんうんうん、まあ、梱包するということに取り組んでおります。なるほど。で実際、これが、そうですね、これがこれぐらいコンパクトに、こんなに薄っぺらいので届くんですね。はい。で、うんうん、それでもう一つですね、はい、問題点として。はい、小売店さんで人手不足の問題があります、はいはい、なので、なかなかこの送り込んでも、はい、これを組み立てる時間がない、なるほど、となると、うんうんうん、組み立てられないで捨てられてしまうっていうパターンがあるんですね。それをなくすためにできるだけ組み立てが簡単、はい、それも数秒で組み立てられるような仕組みを作っております。本当ですか、はい、ちょっと実際に実演してみたいと思うので、はい、ありがとうございます、よろしくお願いします。あ、これがこちらですね、はい、はい、はい、わずかもう1秒2秒で、できるようになっております、はい、はい、ありがとうございます、はい、それとあとこういったあの、はい、店頭の販促用の販売台というのは使用期間が約3ヶ月から半年、6ヶ月、はい、その後捨てられるということになるんですけど、そうするとやっぱり廃棄で、環境の問題というのが出てくるんですけ ど我々は今まで紙の加工の技術というところを生かして、はい、まあ、できるだけ段ボールや紙を利用してこういう販売台を、作っています。全然紙に見えないけど、そうです、これで印刷をすることで断面を見ると完全に段ボールです。耐荷重も結構あります。これで本当ですね、はい、なのでこちらの商品とか重いんですけど、はい、そういったものも、乗っけられるようになっております。うんうんうん、これはツリーですか。あ、そうですね、これは、はい、着せ替え可能な販売台になっておりまして、これとこれがセットなんですね。そうですね、うんうんうん、これを取り外しができて、これに付け替えができます。そうすることで本体を再利用してこの部分だけあの再利用、あ、なるほど、送り込むということで、かなりコンパクトだし、紙の節約もできるというところですね。 その通りです。すごいですありがとうございます。それで最近ですね、はい、いろいろこういう取り組みを評価いただきまして、はい、こちらになるんですが、さっきのやつですね、はい、こちらの日本パッケージングコンテスト2020で、日本商工会議所、回答賞というのを受賞させていただきました。で先ほどちょっとご説明しましたが、はい、人手不足問題というのがありまして、やはりこれ1秒で、組み立てられるという、はい、その部分を評価いただき、今回の賞受賞
することができました。最高賞って書いてありますね。すごい、おめでとうございます。ありがとうございます。はい、はい、ありがとうございます。多分私もそうですし、皆さんもスーパーとかあとは薬局とかでこれから目にするものがもしかしたらリンクスさんで作られているものだったりすることがきっとあるんじゃないかと思います。そうやって組み立てのところとか印刷のところとか実際に見たらちょっと思い出してみてもらえたら嬉しいですね。はい、はい、今日はたくさん説明いただきありがとうございました。ありがとうございました。